いやー、今回も村のすぐ近くに生まれましたね。今回も楽しめますよ。これ以外にもね、初期スポ周辺には村がたくさんあります。ということで、上に上がって周りを見てみましょう。わかりやすいように印をつけました。レッドストーンブロックがあるところが初期スポです。それでは初期スポの上から周りを見てみましょう。まず目の前にあるのがスタバンナのアカシア村。そしてシーランタンが立っているところの下にはね、必ず何かがあります。そして目の前の海にはね、海底神殿があります。それではね、右回りに見ていきましょう。二つ目の村、すぐそこにあります。そしてちょっと右の方を見ると、小さい桜。そしてその後ろに立っているシーランタンの下には古代都市があります。さらに右の方を見てみると、雪山もありますね。頭皮の木も見えてます。おっと、あそこに見えてるのは、イーグルーじゃないのか？あんなとこにイーグルーがあるなんて。そしてさらに右の方を見ると、海岸沿いにまたありました。平原の村。そしてさらに右の方を見ると、はい、シーランタンいくつも立ってますね。この辺り、いろいろ埋まってますよ。そしてまたその先に見えてるのは、桜。そして桜の先にはまた村があります。そしてあちらに見える村がエンドポータルのある要塞村になってるんです。さらに右の方を見てみましょう。右の方に行くと、はい、また村発見。平原の村だけど、すぐ横にあるのは、これはジャングルの木ですね。すぐ横がジャングルになってるんですよね。そしてその横を見ると、なんとメサト砂漠が広がってる。ちなみに初期スポのすぐ近くにもね、メサト砂漠あるんです。すごいでしょう。そしてダイヤモンドブロックが立っているこの下にはトライアルチャンバーがあります。このようにね、初期スポマーにはね、村もたくさんあってね、めちゃくちゃ楽しめるワールドになってます。それではこちらの地図を見てください。黄色い円がね、初期スポから1000ブロックの範囲内です。黄色い円の中にはね、初期スポの村を含んで村が5つあります。そしてその中の1つがね、エンドポータルのある要塞村になってるんです。そしてそれ以外にもね、黄色い円の中には海底神殿に古代都市、平原にサバンナ、メサに砂漠、全焼基地、そしてジャングル。いろいろありますよね。いろいろあるんで十分に楽しめます。奈良倉。それでは早速目の前の村から紹介していきましょう。とその前に描画距離の説明です。紙シードはいつもね、1000ブロック先まで見えるようにして案内しています。ということでね、遠くまで見えてるんですよね。例えばこちら、後ろの方にはね、メサと砂漠、そしてさらにその後ろにはね、うっすらとジャングルの木が見えてます。でもスイッチ2でプレイしている人も多いと思います。スイッチ2の描画距離は12チャンク、192ブロックです。ということで、すぐ近くしか見えていないんですよね。それではスイッチ視点ではどのように見えるかやってみましょう。スイッチ視点に切り替えました。霧がかかったようになってね、遠くの方が見えなくなりました。すぐ近くのね、メサはうっすらと見えてますけど、その後ろにあった砂漠、そしてその先にあったジャングル、全く見えなくなりました。このようにね、スイッチでプレイしているとね、すぐ近くしか見えないためにね、この動画で紹介したものが何もないじゃないと勘違いする人がいるかもしれません。でも安心してください。画面の右上にね、座標を拡大表示しているので、それらをこまめにチェックして、座標を頼りにその場所まで行けば必ずあります。ということでこれ以降はね、描画距離1000ブロックに戻して案内します。描画距離を1000ブロックに戻しました。後ろの方がね、見えるようになってきましたね。遠くにあるジャングルも見えるようになりました。それでは初期スポの目の前にあるこちらのアカシア村紹介していきましょう。まずこちらの食料は人参にビートルート、そして小麦です。おっと、食料はスイカもありました。そして職業ブロックはコンポスターが4つに醸造台が1つ、製図台が1つです。そして家が10軒にベッドが8個、チェストが1つです。奈良倉。それでは初期スポ周辺紹介していきましょう。黄色円の中にはね、村が5つあると言いましたけども、全部の村を細かく紹介することはできません。ということで今回はね、目の前にある初期スポのこの村と、エンドポータルのある要塞村、そしてその周辺を中心にね、案内したいと思います。詳しく紹介できなかったものはね、動画の最後にまとめて案内しますので、そちらをご覧ください。それでは早速初期スポ周辺紹介しましょう。まず目の前に見えてるのがこちら、ルインドポータル。オープン。座標をチェックしてください。そして初期スポの前にはね、ゾンビスポナーが4つと、クモスポナーが1つ、さらにトライアルチャンバーにアメジストジオードあります。順番に入ってみましょう。まずはアメジストジオード。はい。座標をチェックしてください。
それではトライアルチャンバー入りましょう。はい。トライアルチャンバーに降りてきました。座標をチェックしてください。それではスポナー紹介します。まずはゾンビスポナーから、一つ目のゾンビスポナー、村の真下にあります。はい。座標をチェックしてください。宝箱は2つです。1つ目。そしてもう1つ。そしてここに3つのゾンビスポナーが固まってます。それでは2つ目のゾンビスポナー入りましょう。はい。座標をチェックしてください。宝箱は2つです。1つ目。そしてもう1つ。3つ目のゾンビスポナー。はい。座標をチェックしてください。宝箱は2つです。1つ目。そしてもう1つ。そして4つ目のゾンビスポナーはこちら。はい。座標をチェックしてください。宝箱は1つです。オープン。そして雲スポナーはこちら。はい。座標をチェックしてください。宝箱は2つです。1つ目。そしてもう1つ。7蔵。おっと忘れてました。実は初期スポのすぐ近く、こちらの海岸沿いに宝箱埋まってました。一つ目の宝箱、こちら。オープン。海洋の心、そして水中呼吸のポーション、鉄のインゴット、そして防具類などいろいろ入ってます。そして二つ目の宝箱はこちら。オープン。おーっと、こちらにはダイヤモンドも入ってる。さらに水中呼吸のポーションに再生のポーション、そしてエンチャントの瓶、いろいろ入ってますね。今回は宝箱2つでしたけども、それでもね、役に立つものが入ってるんで、早めに集めた方がいいと思います。そして初期スポの近くのこの石ブロックのところ、こういうところにはね、石炭ブロック、そして銅鉱石、こういうのがね、いっぱいあるんですよね。ここにもありました。こんな感じでね、銅ブロック、そしてね、石炭ブロックいっぱいあるんでね、この辺りで集めてください。それでは次に行きましょう。七倉。はい、ということで初期スポ周辺紹介しました。それでは次ね、桜の後ろに見えているエンドポータルのある要塞村行きたいと思います。行く途中にね、廃坑があるのでね、廃坑に立ち寄ってから行きたいと思います。廃坑がね、どこにあるかというと、それはこのシーランタンの下にあります。行きましょう。廃坑に入ります。はい。廃坑に降りてきました。座標をチェックしてください。それでは行きましょう。村の手前には桜もあります。ということで桜の苗を取りたい人はこの辺りに来てください。そしてもう一つ、桜の下には古代都市もあります。入りましょう。はい。古代都市に降りてきました。座標をチェックしてください。それでは要塞村に向かいましょう。はい、また見つけました。要塞村のすぐ手前には全焼基地もあります。ちょっと覗いてみましょう。はい。やってきました。全焼基地。オープン。誰もいませんね。座標をチェックしてください。それでは要塞村行きましょう。要塞村は全焼基地のすぐ近くにあります。要塞村の下にはエンドポータル、そして図書館が2つあります。そしてさらにこちらを見てください。村の真下にはスケルトンスポナー、クモスポナー、ゾンビスポナー、それぞれ1つずつあるんです。なかなかいいですよね。それではエンドポータルから入りましょう。はい。座標をチェックしてください。1つ目の図書館、こちらです。そして2つ目の図書館はこちら。それではスポナー入りましょう。3種類のスポナーが揃ってます。まずはスケルトンスポナーから。はい。座標をチェックしてください。宝箱は2つです。1つ目。そしてもう1つ。そしてスケルトンスポナーのところは鍾乳洞とも重なってます。それではクモスポナー入りましょう。はい。座標をチェックしてください。宝箱は2つです。1つ目。そしてもう1つ。そして最後はゾンビスポナー。はい。
座標をチェックしてください。宝箱は1つです。オープン。この辺りも鍾乳洞と重なってるようですね。ありますね。はい。ということで、初期スポ周辺、そしてエンドポータルのある要塞村周辺、紹介しました。こちらの地図を見てください。もちろん他にもね、まだまだ紹介したいものはね、たくさんあったんですよね。でも全部紹介することはできませんでした。詳しく紹介できなかったものはね、動画の最後にまとめて案内しますので、そちらをご覧ください。奈良倉。初期スポン地点に戻ってきました。それでは黄色い円の中にある紹介していない3つの村をね、上空から簡単に案内したいと思います。黄色い円の中にあるね、3つ目の村はね、初期スポの北の方にある、ジャングルのすぐ横にあるあちらの平原村です。そして4つ目の村はね、初期スポの西の方にある、あちらの海岸沿いの平原村。そして5つ目の村は初期スポの南にある平原村です。それでは順番に上空から見てみましょう。3つ目の村はこちらになります。平原の村だけどすぐ横がジャングル。そしてね、その先にはメサと砂漠が見えてます。そしてこのメサのすぐ下には繁茂した洞窟があります。それでは次行きましょう。4つ目の村はこちらの海岸沿いにある平原の村になります。初期スポのちょうど西の方にあります。それでは次行きましょう。そして5つ目の村は初期スポの南の方にあるこちらの平原村になります。すぐ近くの海、シーランタンが立っているところの下に海底神殿があります。そしてすぐ近くにはちっちゃい桜。そしてその後ろにも桜があって、その手前には2つ目の古代都市があります。はい。ということで今回も十分に楽しめたと思います。それではこの後、詳しく案内できなかったものの座標を紹介します。それでは、レッツゴー！この動画が気に入ったらチャンネル登録、そして高評価もよろしくお願いします。そしてマイクラ好きな人にね、このチャンネルをぜひ宣伝して広めてください。登録者が増えれば僕もテンション上がって長く続けることができると思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。わっしょい。